こんにちは、サクソフォン奏者の斉藤健太とピアニストの秋松本です。この動画ではサックスを勉強している皆さんに向けて、伴奏者とよりよくアンサンブルをしていくにはどうしたらいいか、ワンポイント形式でレッスンしていこうと思います。題してサクソフォニストのためのアンサンブル講座。はい、サックスを勉強する人なら、誰でも通る曲たちを、この講座では取り上げていきたいと思っております。記念すべき第1曲目はイベールのコンチェルティーノダカメラです。この曲はもうサックス吹きの皆さんにとってはなくてはならない曲ですよね。いや本当に、はい、私も人生の中で一番本番で弾いてますそうだよね、はい、やっぱり試験だとか、コンクールなんかでもよく取り上げられる曲で、僕なんかは高校3年生の時から10年近くこの曲と向き合って練習をしています。はい、曲ということで、では早速一楽章から行ってみたいと思います、はい、この曲はオーケストラの前奏から始まる、この前奏ですね。っていう前奏が始まると思うんですけど、その前奏の最初の部分が4分の2拍子、そして8分の5拍子からの4分の3拍子で複雑な表紙になっているというか、タタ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 ンっていうところがちょっと把握しづらいこともあると思うんですね。でそこで私が考えたのがまでを1,2,3、もう一回やりますね。1,2,3で次がちっちゃく1,2,3,1,2,3,1で他のも3拍子なんで2,1,2,3と進む感じ。もう一回やりますね。1,2,3,1,2,3という感じで、その4分の3の拍子に入ってしまえばもう1,2,3と数えるだけでいいので、その一番最初の2小節間のこの新しい取り方をお試しいただければ少し簡単になるのかなと思います。はい、でそしてこの前奏の部分が終わりまして、無事サックスパートに入りましたと。一番最初のっていうのも単位がすごく多いですよね。ここもちょっと難しいなと思われる方も多いと思うんですが、健太さんはどうされていらっしゃいますか、はい、この部分ですが、単位がとっても多いので、うん、基本の練習ですね。単位を取って練習する、練習をすると、まず拍感がしっかり出てくるので、この練習がまず一つ有効な練習で、もう一つが普通タラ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 タ、もちろん拍頭にビートを刻んで皆さんやってると思うんですが、これを裏拍で捉える、裏にビートが来ているようにイメージして練習する。ちょっと手を叩いてても、はい、わかりました。はい、でこれいきなり裏で感じろって言われても難しいと思うので、続けて、はい、タッタッタッタ、これ8分音符ですね。タッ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 と、この間に8分の3拍子を1回加えると裏拍になります。やってみますね。タッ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 、ほら裏拍に感じられる。でこの状態で1番から2番までを練習する。こういう練習をするとさらに拍をしっかりビートに乗っけて捉えることができるようになるので、やってみてください。でそのサックスがタタタンタタンってタイで伸ばしてるときに、タタタンタタンタタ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 タというふうにピアノの8分音符の刻みが入ってくるので、正確なリズムで吹けるといい感じで始められるかなと思います。はい、はい、続きまして練習番号3番。ここの部分ですが、タイのついている2分音符が
これが間延びしやすい方が多いんですよね。で、ここの部分を、ピアノのここを聴いてもらえると分かりやすいかなと思います、これを聴きながら演奏するようにすると2分音符の長さがはっきり分かるようになるので、その次が遅れないというふうになります、そしてその次のすぐ次の部分ですね、この部分ですね、普天四分音符が早くなりがちという人が多いようです。ここも裏でピアノが細かい音符を弾いてるんですよね。ゆっくり弾くとこんな感じです。後ろで刻みをやっています。で、その16分音符をしっかり聴いていただく、16分音符タタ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 を聴くのがちょっと難しいかなという場合は、右手と左手で8分音符やってるんですね。その8分音符をしっかり聴いてもらうだけでもテンポ感がしっかり把握できるようになるかなと思います。はい、さて続いてはこの部分です。練習番号4番の6小節目以降、ここなんですが、ちょっと複雑なリズムが多いのでちょっと捉えるのが難しい方が多いんじゃないかなと思います、これはまず最初の16部休符がポイントです。16部休符があって、その後3つ8分音符なり16分音符なり、要するに頭が休符になっている音っていうのは遅れがちになることが多いです。これは16部休符を長く捉えないということが大事です。おそらく勉強している皆さんが思っているよりもこの16部休符っていうのは短いので、短く考えるっていうことも一つだし、ほとんどないものだと思って突っ込んでいくっていうのも一つの手だと思います。もう一つ、突っ込んだまんまでそのまま行ってしまうと、もちろん転んでいってしまうので、後ろの16分音符3つを少し長めに吹いてあげるとぴったりのテンポにはまっていくと思います。さらにもう一つポイントがあって、ここの部分よく見てほしいんですが、8分音符3つの8分の3拍子の形で3小節間書かれていると思うので、このリズム感を捉えられるとさらに良くなります。まあこんな感じですね。特にオーケストラなんかだと、このしたところにホルンのアクセントの音が入ってくるので、ここさらに強調してあげるとバッチリ取れるようになると思います。すごい。でも私も何回も弾いてて、その4分の2拍子3小節間の中に8分の3拍子が4つ入ってることになりますよね、はい、それはちょっと思いつかなかったんですけど、確かにピアノ伴奏も1、2、3、1、2、3、1、2、3、3小節目のところちょっと強調して弾いてたなと思いました、はい、勉強になります。はい、続きまして練習番号6番の入りですね。6番に移るところにラレンタンドモルトという指示があると思いますが、ここが合いづらいんですよね。ここの部分なんですが、まあもちろん体で合図を出すっていうのも一つなんですが、一回やってみましょうか、はいはい、僕はこんな風に演奏しているんですが、ラレンタンドモルトと一概に言ってもずっとこう伸び続けていってしまうと6番の入りが見えなくなってしまうんですね。なので一番最後の8分音符まで、この8分音符の中でラレンタンドをしないということがすごく重要だと思います。リタルダンド、ラレンタンドの単位は基本的には、例えば4分の2拍子だったら4分音符単位、2分の2拍子だったら2分音符単位で少しずつ伸ばしていくっていうことが基本なので、それをさらに伸ばしてしまうとこういうことになります。
入りづらいよね。入りづらい、はい、なのでどこが頭かわからない。なので四分音符単位で遅くしていくっていうのが一つポイントです。はい、続きまして6番と7番のこのセクション、音程が気になることが多いそうですね、うん、まあ、この部分はピアノが8分音符でずっと和音を刻んでいて、サックスが長い音を吹いているので、特に和声感を気にしていくのも一つ大事なんですが、左手のパートを弾いてもらってもいいですか、はい、ございます。もちろん細かい右手の和声を聞いていくっていうのも大事なんですが、それだけだとちょっと捉えづらいことがあるので、この左手の長い音と自分の吹いている音を比較して音程を取っていくとやりやすいです。こんな感じです。さらにもうワンポイント、7番からは高音域がとても多く出てきますね。ラから上の音っていうのは知っての通り音程がすごく高くなりやすいです。なのでラシは口で整える、ドだったらこういう運指だとか、レも同じだったりだとか、自分でこう補正していくキーを探していくっていうのも一つの手だと思うのでトライしてみてください。